それでは続いて、イの文字を取り込みたいと思います。それでは、レイヤーボタンをタップして、ツールバー左上のカメラボタンをタップして、フォトライブラリーからイを選択して、このようにして、組み上げておきます。取り込んでおきます。両方の文字が組み合わせましたら、完了ボタンをタップします。その時に同じように、このイも反転して減算をしておきます。はい、このようにして文字が組み合わされました。それでは引き続き、少しちょっと色をつけたいと思いますので、設定を行います。あと、イの中で一文字だけ、真ん中のイの左側の部分だけに少し色をつけたいと思います。それでは設定を行います。